違いの僕らが夢を追いかけるのは芽を出した好奇心の種が空を目指すから色とれ理研テクノスプレゼンツ。この番組では夢を追いかける学生たちの熱い思いに迫っていきます。今日はどんなお話が聞けるのでしょうか。横浜国立大学教育人間科学部4年生の田斎良也さんにお越しいただきました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。で早速ですが、田斎さんは普段どんな活動をされているんですか。はい、横浜の石川町っていうところで国際協力カフェっていうカフェを営業してまして、カフェでは発展途上国を知ることのできるイベントも開催。ガーナを特集した際にはカカオ豆からチョコレートを作るワークショップを行うなど、その国の魅力を肌で感じることができるようにしているんだそうです。ガーナとかアフリカっていうワードを聞いて単純に貧困とかそういうことを思い出すんじゃなくて、あの楽しいチョコレート作った国だというふうに思い出してもらって、ワクワクするようなものを感じてもらえたらいいなって思ってます。どうしてこういう活動をしようと思ったかっていう夢のルーツっていうの、はい、そうですね、はい、もともと全然自分は途上国とか国際協力とかに本当に全く興味なくて、うん、大学2年生になる時にゼミを選ばなくてはいけなくて、でそのタイミングでちょうど自分の大学にあの国際協力専門でやられてる藤掛陽子先生っていう方がいらっしゃって、その先生が国際協力ってすごい楽しいよって言ってくれて、国際協力に興味を持ったというよりもその先生のすごい明るい優しい人柄に惹かれて、藤掛先生に出会い国際協力にハマった田斎さん、さまざまな国を巡った中でザンビアで企画したゴミ拾いパレードは特に印象に残っているんだそうです。本当に前日までゴミ袋も揃ってなくてすごい不安だったんですけれど、始まってみたらすごいみんな協力してくれて積極的に動いてくれる姿を見て、なんか難しいこともいっぱいあるんですけれど、それがなんかみんなで思いを共有して実現できた時の達成感ってすごいあるなっていうのを思いました。ゴミ問題っていうのは解決したんですか。そうですね、なんかそのゴミ拾いってガラス瓶とかも落ちたりするんで、みんなに手袋渡して手袋はめてやってもらってたんですけど、なんかパレード終わった途端にその手袋をパッパッて取ってポイって捨てて、いや今までゴミ拾ってきたじゃんみたいな、 2,3 時間ずっとゴミ拾いしてたんですけれど、もうそのイベント終わっちゃったらもうポイ捨てしちゃうみたいな、やっぱ習慣を変えるのってすごい難しいなって思ってて、でもそれがやっぱ今もイベントとして少し続いてるってことで、やっぱこういうイベントが現地でまあ継続的に行われればいつかはそういうのも減っていくんじゃないかなって思ってます。はい、田斎さんの夢は途上国の魅力をより多くの人に伝えること。次回はどんな夢に出会えるのでしょうか。科学の力のチャレンジメーカー理研テクノスがお送りしました。